どうも、ナスビーです。今回の企画テーマは、完全隠密、壁打ちハメ。壁打ちハメについては散々やってきたのでご存知かと思いますが、歴戦バゼルにまで同じことをしても芸がない。マスターならワンランク上の次元へ行くべきだ。きっと視聴者もそれを期待している。では装備紹介。武器はおなじみゲイルホーン。物理最強の定番武器です。ほぼ同性能のイビル弓でもか。スキルは壁打ち用の豪射会心。普通と違うのは睡眠瓶を追加している点です。ちなみに麻痺瓶はデフォルトで使用可能。隠密 TA において状態異常は必須要素です。毎回先行でピヨらせる隠密は愚策。カスタムは会心。円筒補正でぴったり 100% です。装飾品はこんな感じ。今回は視聴者待望の歴戦バゼルです。歴戦シリーズの第1回目となる今回は、私のバゼルマスターとしてのルーツ、壁打ちハメがテーマ。今までの経験をすべて詰め込んだ、未だかつてない、マスターの狩りを見せてやりますよ。はい、いつもの場所です。いつもの場所からいつもの場所へ行きます。しかし、今回の戦いはもう始まっている。睡眠瓶の装着、保険の先行装着、アイテム使用のタイムも計算済みだ。そしてここで競争役。瓶配置は強撃にセット。ここで鬼人グレート。登り切ったら種と粉塵を連続しよう。この辺りに落とし穴を設置し、回避の装備と円筒をスタンバイ。まずは睡眠瓶を打ち込む。落とし穴中は当てるのが難しいので慣れが必要。復帰風圧で爆発動。間髪入れずにワンモア。復帰方向をかわしつつワンモア。倒れ込み中に強撃に付け替えて一撃。進行ルートに痺れ罠を設置し、強撃で叩き起こす。逃げ切れたら麻痺瓶に付け替えて回避バフ。正面にいなければ発見されないので、そのまま罠に直進させる。痺れ中は麻痺瓶を叩き込む。ここからは再び強撃でラッシュ。暗殺完了。クリアタイムは1分53秒。戦闘時間は約60秒。ほぼ空気と化している弓の状態異常瓶ですが、有効活用すればこういった芸当も可能になるわけです。先行ではめ続ける方が隠密としては楽ですが、モーションがランダムになり、完全に運任せの雑なプレイになるのが難点。しかし、私にはそういったプレイは求められていない。バゼルに関しては常に私がトップでなければならない。過去の自分を超えろ。他の投稿者にネタをパクる隙を与えるな。常に奴らの一歩先を行くのだ。それがバゼルマスターだ。ちなみに歴戦シリーズは、イベクエが配信されている間は継続するつもりです。3週間あるので、次回をお楽しみに。ご視聴ありがとうございました。